おはようございます。今回はタイからベトナムに向かいました。まずは腹ごしらえでマックを食べました。早速ベトナムに向かいます。ワクワク。暑いのかな、どうなんだろう。おー、ベトナムの街並みが見えてきました。着いたら毎度おなじみシムを買います。空港ではね、ホテルの人が迎えに来てくれてました。今日は夜が遅いのでホテルの近くをブラブラしてます。ベトナムに来たらやっぱりフォーですよね。名称はちょっと何かというか分かりませんでした。ベトナムの街はね、なんかやっぱり明るいなって思いました。前の時もそうなんだけど、こうやってね、ネオン色に光ってたりとか、いろんな人がこう売り込みみたいなのをしてて、すごく賑やかでした。続いて2日目になります。おはようございます。もう寝坊してしまいました。今日はまさかのすっぴんということで悲しいです。落ち込んではいられない。これからたくさん回らないといけないんです。はい、ここはちょっとね、お金がいくらだとか忘れちゃったんですけど、街並みが綺麗でした。でもとにかく暑い。本当に暑かったです。続いて本当に行きたかったの、ここフォアロー刑務所です。普段なかなか見れないところを見るのってなんかすごい私の中でね、好きなんだよね。すごく良かったです。ぜひ皆さんも行ってみてください。そう、本当にね、こうやっていろんなものがね展示されてて、そうそう、これちょっとよくわかんないんだけど、あ、これこれ、もうね、皆さん迫力満点なんで、ぜひ実物を見てください。続いて向かうところはこちらです。観光雑誌とかにもねよく載ってるんだけど、ハノイ電車通りです。これ本当ね、キャッチっていうの、おばあさん方がすごく寄ってきます。ここはね、カフェに来た人だけこう入れる敷地なんですよ。なのでカフェには絶対行かないといけないです。はい、そしてそしてもうね、ベトナムを出てしまわないといけない時間になってしまいました。いやー、1週間あっという間だったな。合計3カ国1週間で行ってきました。すごく良かったです。皆さん前の動画見てくれましたか？ぜひ見てほしいです。最後まで見てくれてありがとうございました。チャンネル登録してね。